おはようございます、ティラと申します。ドラゴンクエストモンスターバトルロードビクトリー鬼コンボ最強伝説やっていきたいと思います。まあ更新が亀で本当に申し訳ないんですけど、まあね、だから更新結構亀だよね。なんか生放送とかになってるからこれが上がるのがだいぶ先なんだ。前回バトルマスターやったんですけど、あ、ちなみにね、今撮ってる時間を打ち返しますね。12月31日の21時39分さあ、というわけでコロシアムセンター来ました。バトルマスターのね、決定戦が終わったんで、残り上級職は賢者一つということになっております。代表優勝はちょっと見ないことにしています。正直この縛りで一番きついのってさ、代表優勝かな。いや、でも代表優勝は職業を全部自由で選べるから、どうなんだろう。とりあえず上級職の中で一番辛いのはモンマスだったんですけど、多分モンマスは置いてるんで、賢者はどうだろう。さあ、最強の賢者を決めるべくね、やってまいりました。マスタークラス大会の上級職賢者。まあ実況界では一番後回しにされやすい大会にはなりますねあのバトルマスターが一番人気で、まあモンマスも後回しにはされやすいっちゃされやすいけど、さあ上級職ね、どうなんだろう。さあ翼と、まあ匠ですか。はい、これ2人がね、どうなんだろう。3回戦、4、ぶっちゃけ決勝戦まで行けばちょっと面白い戦いになれるんで、3回戦までがこの賢者の鬼門です。で、2回戦あたりが確かね、俺ね結構嫌いなパーティー出てくんだ。さあ1回戦、ここでつまつぎたくは絶対にない。何が来んの、なんだっけな。あー、きつい、もうきついちょっと待って、これしっかり相性は、しっかりバッチリ相性あるんだよね。やだな、もうしっかりバッチリ相性あんじゃん。というわけで賢者はね、賢者のせい白を選びました。まあいろんなマジックダブルスキャンがあるんですけど、まずはちょっと白で様子見という形でいきたいと思います。賢者のレベルは40です。参りましょう。お供はですね、アークデーモンとオキルチ。まあ僧侶で見たこのコンビなんですけども、アークデーモンの技は変わるんですけど、まあ見ててください、あの相性がないんですねあー、きつい。いや、上級職の大会で相性ないのはちょっとこれだけなんだよね。モンマスは鬼コンボの雑な2800でしょ。バトルマスター相性あったし、バトルマスター当人の HP も高かったわけですよ。今回は賢者かつ相性が発動していないっていうのが結構きついんですよ。もちろんスペシャルカードが鬼コンボを固定っていうのもきついですね。相手も聖堂の盾バッチリ持ってんな。いやー、じゃあ行きましょう。皆さんご一緒に、右手にメラ、左手にキャノン、合わせてメドローなんてねー。はーい、いやー、いいねー。賢者そのものは強いな。さあ、やっぱり彼に、こいつに左右される。あー、かわいい。さあ、賢者となり進化したイオナズン爆裂。賢者となり第3の技だった新イオナズン。あー、いい火力出る。キラーマシンが向こうにいるのでかいな。悪伝がいい火力出せるんですけど、お、スクルト逃げてくるのありがたい。オッケーオッケーオッケー。このチームは総力構成でも取ったんですけど、デメリットは相性がないことですよね。なんで、総合的な耐久はかなり低いです。はい。まあ、その分火力はね、意外と避けて、くそ。で、唯一の利点を言うとすれば、賢者が狙われやすいです、このチームの場合。よく、あ、悪伝そうか。氷だもんだ。単打撃の場合、相手が。賢者がかなり狙われやすくなります。まあ理由は賢者の打撃耐性になってね、アークデーモンより身の守りを低い状態とかにできるんで、だから賢者がガードする可能性と避ける可能性が、おーっと、めんどくさい。ここ大事だな。このターン大事だぞ。リリッピがスクルトに逃げてくれれば。03なのは弓打ちだね。避けたりガードしよう。よし、ナイス。そ、それそれそれ。賢者がね、聖堂の盾もバッチリ持たしてあるんで、ちょっとここ、よし、いいね。いい。ちょっと HP が2000以下っていうのは不安しかないんだよね。さばきの杖じゃ。よけ！いやー、さばきの杖？本当にお前持ってんの？さっきから300くらい買ってるけど。いくぜー！本読んで！イオナズ！いや、きっつ！競り負けてる、競り負けてる。鬼コンボで取り返せるって言っても聖堂盾あるからさ。あ、ラッキー。これラッキーっすね。かなりいいよ。スクルト2回なんて別にそんな、
どうせパワースタンプですしね。はい。どうせパワースタンプですから。となると次、つばぜ合いして、2体で削って、フィニッシュするしかないと思う。頼むぜ、大喜利ち。せーのって、はいよーん、ボコンかわいい。メヒャドで300打点。いや、メヒャド、は、炸裂。これ強いんだよな、本当に。はい。いいよ。つばぜですね。いや、天使のローブの回復量結構響いてくるな。これ次のターンにうまいこと持っていかんときついぞ。オニコンリーサルを決めるのが職業大会のいつもの流れだから、つばぜで勝とうが負けようがあんま変わらんのよ、これって。うん、いいねー。やっぱ、この一年で俺も成長したなー。さあ、まず競り勝った。勇気負けはないですね。ここでのターンに痛恨とか食らって勇気負けはない。あー、やっちゃった。いけ、せーの、いやー、やっぱりもう何してんだよ、おめえは。やばいって。避けて避けて、こっちも頑張れ避けるわけねえわ、白電が。終わりや。終わりちゃう。どうすんのこれ。きつくね ?SP 鬼コンボしか使えないってことはもう1回戦負けとか予選落ちとかそんなあるんです。あっていいんですか頼むわ。ここ当てたらワンチャンあるかもしれん。はいよいしょ、あーこれいこうか。製造盾超怖えよ。てか天使のローブでさ、これいけるか貫通いける？製造盾ガードされたら終わりですね。もうかけますね。もうそうじゃないともう無理ですわ。1回戦ですし負けでもいいっす。もう行きましょう。いくぜ、ツーターン、ウルトラセーブ、いったかい、ふわーあっしゃこりゃ戻し作業大変ですね。厳しいのはこの2回戦です。2回戦のチームはですね、ギズモ、ゴールドマン、賢者なんですよ。大体の実況者はなんと決勝戦までカットしたりしちゃうんで、ここすっ飛ばされるんですけど、ここをすっ飛ばす意味が俺にはわからない。どう見てもガチにしか実況者が飛ばす意味がわからない。あ、似た装備してんな。怖いのはギズモのメダパニ。そしてね、ルーサフが敵持ってるんですね。あれは、ドルクマはいいんですけど、締め付けるっていう、まあ要は、なんか動かなくさせる技が全体に打ててしまうのが問題なんですよね。ちょっと装備変えようかなってちょっと試案したんですけど、変えずに行きます。まずはね、自分の信じたね、チームでそのまま行こうと思うんですけど、これが怖いんだ。オッケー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 。悪伝とか混乱しづらいはずだから、ちょっとそこを活かしていこう。これ大丈夫か？誰に行くんだ？メハドって。パッと見誰も効かなさそうなんだ。ゴールドンに行くしかねえな。はい、おあ、バブ、自分、そんだけ出るのは自分だ。大丈夫だ。正直、ベギラマリ焼き尽くしたい感あるけどな。ドルクマで来てくれるんだが、ありがたいね。多分、賢者がいい感じに。あ、え、オッケー。ドルクマの方大丈夫。オッケー。てか、こいつ何で SP 使うっけな。これ、ギズモがいるんで、全体攻撃があんま効かないんですけど。いやー、きつこれ、本当にやばいって、このパーティー。痛恨すれば、ギズモでも受けれねえぜ。はい、よいしょ、ナイス。唯一の利点は、大きるちが回心を出した時ですよね。ガード。あー、ガードしない。これきついな、やっぱ。なんだったっけな、SP。使うのは覚えてんだ。お前なんだったっけ。強いはずなのに覚えてない。あれ、まだ切らないな。次、つばぜりはするけど、あ、オッケー、ドルクマなら大丈夫だ。まだありがたいね。次、つばぜりはしますけど、で、串刺しちょっとはね、今選んだのは賢者に行ってほしいから、メダパに。お前、賢者のギズモはね、ちょっと勘弁してほしいわ。まあ、このターンに混乱でまだ未行動でしょ？じゃあ、つばぜりできるね。オッケー。つばぜりできるなら大丈夫。おっと、いやー、ダメ。パワースタンプに全てが左右されてるとも過言ではねえな。せーので、よいしょ、あーポポポ。このターンノーダメになっちゃう。それだけは避けたいけど、王道の波動やばいな。そうなんだ、黄金の波動が強いんだ。おい、これ本当に2回戦か。頼む、こっちも行け。賢者にやってよ。よいしょ、はははは。お前2回とも外してんの？お前2回とも外してんだ。あれ、避けられたならまだまあまあまあって言うけどさ、外してんだおめえは。とりあえず勝てはするんだよな。まあ、ドリアムチャレンジで何回、ライオンチャレンジか。もうライオンチャレンジで何回鍛えたか分かんねえぐらいだもんな。あれ？あいつ SP 切ってこねえな。なんだったっけ？でもこっちの勝ち筋がさ、勇気貯めて勝つは無理だからな。あ、でもメダパにワンチャンあるかな？耐えれるかな？ゴールドマンが、ちょっと気になるんですよ。
ゴールドマンの黄金の覇王はさっき食らったことより悪伝がえらいことになっちゃうんで、これはやばいな。あ、でもピロリはしてんのか。このターンどうしよう。迷うね、これ。削り切りは絶望的になってる。いやー、迷うぞ、これ。このターン勇気たまんないよね、しかも。え、あ、4ターン目に切ったわ、こいつよりによって。瞑想ですね。それは、あまり意味がない。うん、ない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 、大丈夫だ。あぶねー。ウルトラスタンプって物理だよね、さすがに。合体召喚の時って。でも、それより怖いのは、このターンに削り切られちゃうことだぞ。いけるか？はい！あー、ダメだ！え、これってさ、悪伝が串立ちでいけない？悪伝頼むわ。悪伝いけ！頑張るわ！その俺は読めてなかった。いやー、で、ここで2回戦勝ったのでかいっすね。次あれですよ。実質決勝戦です、次は。匠といえばですね。まあ、僧侶で、ガチガチのパーティー使って数々の実況者を引退に追い込んできたという黒歴史を持ちます。いや、この匠が強いんだ。ここさえ超えれば。もう、決勝だけだからね。さあ、実質上の決勝戦でしょう。3回戦を突破したいところです。なんだっけ。あー、めんどくさいね。灼熱呪文で焼き尽く指定感が凄まじいことになっております。海チームだ。杖を変えてさ、ビギラマとか打った方が早そうなんですけど、やっぱりこれできます。まず1回目はね、自分の信じたチームでやりたいなっていう感もあるんで。で、このパーティーも、イオナズの通り悪いな。爆発呪文ってのはね、ちょっと微妙なんだよな、この作品って。まあ、通りがいいやつはいいんだけど、悪いやつは悪い。軍隊ガニはダメっすね。賢者もいるし。で、軍隊ガニちょっと怖いな。ひっくり返すもバブルボムもね、不安定要素しかない技なんで。ひっくり返す。大ギルチ？あー、まあ、ダメージは大丈夫なんだね。転んでない。でかいね。メヒアド。まあ、これはね、三属性入ってるんで、まあ、比較的いい通りはすると思います。はい！よし！オッケー。氷は入ってるけど、火でね、その分取ってるから大丈夫だ。シールクラッシュ、どうなんだこいつって。そんな強いイメージないけど。ヤッホーごめん早いんだよ、フラグ回収が年末までよ。せーの、よいしょ。こっちも返したね、凄まじく。怖いのは、まあ、違法意味みたいに来るのも嫌だけど、QC の杖の方が怖いかも。違法意味。あー、結構食らうな。爆発入ってんの結構食らうんだな。で、安定打点が期待できるのは、この悪伝さんです。あ、でもね、軍隊ガニ行くからダメだと思う。いやー、でも白ガニ効いてんならいっか。このまま行こっかな。シルドーガニ効いてるんだったら、焦る必要ないかな。何人切ってくるんだっけ君は。ん？あ、そうだった。また？あのね、器用に俺らね、特技使わないんだ、誰も。まあ、使うっちゃ使うけど、一人だけ。せーのって、はい、よいしょ！ナイス！これ、いい感じにいけるかもしれん。バブルボムは爆発属性ブレスですね。ダメージは問題ないです。怖いのは眠る。眠りが怖い。眠りがね、ちょっと付与される可能性がある。オッケーオッケーオッケー、大丈夫だ。これ、イホイム入って、あーでもどうだろう。オニコンリーサルいけるかな？いつもの。これ多分いける。オニコンリーサル狙いますね。QC の杖っていう杖で、HP を吸い取られなければ大丈夫だと思う。メハドで、打ち抜け！はい！オッケー！これいけるね。オニコンリーサルいけると思う。このラインなら6。あ！これで吸収された場合は、ちょっとつばぜれひりよっか。どうなる？はい。あー、やりやがったな、ちゃんと。これは、584か。あー、どうだろう、軍隊。いや、もう賢者、聖女の盾だもんね、持ってんの。いけると思う。賢者が300打点ぐらい出ると思うんで、まあ、行きましょう！あ？この場合って確かさ、オリコンいけるよね。なんか舞踏家大会でやったよね。そう！つばぜれがお望み。お望みとやらば、答えましょ。さて、言い残すことは何か？何か、言い残すことはありますか？通りますね。オッケーオッケー、通った。そうだよね。これね、主人公動けなくても動けるよね。これはちょっと僕覚えてなかっただけなんだけどな。吹き飛ばしてあげましょう。
いくぜ、鬼コンボ、ツーカウン、ウルトラスタステップ、はい、よいしょ、よいしょ、本当に立派じゃん、鬼コンボ。さあ、いよいよですね、来ましたね。いよいよ、決勝戦まで来てました。すいません、失敗しちゃった。仕掛けてくんなよ。まあ、どっちにしてももう未来決まってたんだよ、匠。さあ、ラスト決勝戦に来るのは匠なんですけど、正直、実況社会で一番楽なんじゃないですかね、この決勝戦は。実はこの最強賢者決定戦の決勝戦はですね、敵が致命的な弱点を抱えてるんです。モンスター一見こうしてみると何かおかしいなことに気づくんですよ。明治キメラっていうのはバトルマスターと相性があるはずなんですよ。どういうことかっていうとね、職業相性がないんですね。お互いに職業相性の発生しない戦いという珍しい光景です。でね、翼持ってんのもちょっとよくわかんなくてさ、メタキーの盾っていうのはね、どういうことなのかなと。僕わかんないんですよ。賢者にメタキーの盾持って、まあ大きな血いるけどさ、俺のところにな。普通、賢者って打撃に弱いんで、そもそも普通に打撃攻撃するとはいえ、メタキーの盾は、痛恨な、よし !OK! 通行判定で誰に行くか分かんないからこそ打撃体質になる主人公とかに持たせんなよって。打撃に弱い主人公は持つもんじゃねえんだよ。いてえガードしてくれ、頼むわ。お互いこれさ、低 HP 高火力だね。これ多分ね、悪念吹き飛んじゃう。これ悪念やべえな。やばいかこれ。うわー結構大きいつもやべえな、お前。お互い低 HP の削り合いってわけか。そういうのがお望み？ね、ヒャード。いくぜ！はい！いやーでもこれさ、確か匠ってね、3ターン目にギガデイン打ってくんじゃなかったっけ？俺覚えてんだよ。なんかね、どっかのターンでギガデイン打ってくんの、この子。だから、550をも、残してないと、俺らはやられるってことになる。2ターン目に仕掛けます、つばぜで。このターンでもう一回戦っちゃうと、ギガデイン圏内入っちゃうんですよ。それはもう負けだから。せめてね、3ターン目にちょっと猶予を残さなあかん。よし、とりあえずこのターンに普通に殴り合っちゃダメだ。ギガデイン飛んでくるはずだ、確か。あ、3ターン目か飛ばしてくんの、お前、よりによって。まあでもいいか、結局その方がいいもんな。あ、これもしかしてギガデイン的な意味できつい？これって、これってもしかして俺ら思ったよりこれきついの？普通の戦いだったら気にならないんだけどさ、こっちも職業相性が発動してないっていうのは意外ときつい。待って、これさ、鬼コンレーサーいけない？串刺しでさ、あ、待って、これどんぐらい？あれ、これどんぐらいいく？鬼コンレーサーいけない？うまいこと。はい！あ、え、あ、え、あ、いけますね、これいけます。盾も、メタキンの盾やろ？ここの痛恨食らったらやばいだ。いや、599！ お互い切りましょう！ギガでいいんだよね、君持ってんの。ギガでいいんだよね。ギガデインが飛んでくる。あーら、ギガデイン550ですね。わかります？ギガデインより、こっちの方が勝るということを見せてやろう。行くぜ。合体モンスターの方が勝るんです。ギガデイン？ダメージ量がちょっと足りませんね。受けてみよう！ウルトラスタンプ！なんでこれが一番接戦なんだよ。よっしゃー、よかったー。どの試合も結構ね、普通に強かったな。ただ、コンピュー、ちょっと大きい値の調子も良かったしね。いや、SP が瞑想で良かった。ギガスラッシュとか飲んできたと思うさ、もうびっくりだよ。いや、勝てなくなっちゃうから、そんな話。相性ないのやっぱきついね。うん。ところでなんで翼って相性ないんでしょうかね。なんでこれで決勝上がってきたんだから、本当に理解に苦しみます。まあ、俺と同じように縛りプレイでもしてるんですかね。いや、いい勝負でした。もうオリコン縛りという中でね、いよいよ、職のクリアをクリアしました。すべての職業をクリアしましたね、いよいよ。残すは、代表勇者決定戦と、大魔王え、いや、え、大魔王ってさ、オリコンでいけんの俺無理だと思うんだけど。